どうも、ボツになったサムネです。前回はこちらのサムネが採用されました。佐藤かな出場シングルスまた開催されたので参加。今回ハゲの初戦はかなちゃんでした。かなちゃんは2試合目初戦は勝利してました。3人リーグなのでハゲに勝てば予選突破です。ハゲなんかボコボコにしておきましょう。ハゲのサーブで試合開始です。洗礼を受けました。気合を入れましょう。空回り、これはモヤモヤしてます。なんかハゲが荒いですね。釣られてお互いにとっちらかってます。押されております。おや、これはずるい。この笑顔がなくなるように頑張りましょう。サーブが深い。押し込まれました。サーブのコースがえぐいです。うますぎるだろうが。今度はワイドでした。コースがやばすぎて草。焦るハゲのサーブ。プレッシャーにやられてます。浮いたですよね。プレッシャーでサーブが入りません。ここも入らず。ここまで良いところなしですね。はい、ホッパッピー。かなちゃんサーブ、ナイスサーブです。ブレイクチャンスはあるのか。ダブフォー、ありがてえ。気分を変えて攻める。やり上がりました。まあハゲだから。きついコースです。まあこれは狙ったから仕方なし。本当サーブが良いです。ラッキーで1本です。ここはドロップリターンが決まりました。ハゲのサーブ、ドロップが効いてますね。サーブなんとか入りました。えぐいリターン。落ち着いてナイス処理されました。いやー、きついリターンです。
そのコースはエグスギラッキーでした。ドロップのリアクションが100点満点です。ここはブレイクしたいかなちゃんサーブ。取れる気がしない。こういうミスは大歓迎。ダミでした。ブレイク厳しい。返せませんでした。ハゲのサーブです。ここはなんとかキープしたいですね。手前で良いのに力が入りました。スライス対決楽しいです。静かに決まりました。セカンド狙いに来てましたね。危なかったです。かなちゃんサーブ。よし、良い流れです。うますぎるだろ。エグスギ剣心。めちゃ押されます。ストロークえぐい。えぐすぎるんよ。ブレイクできる気がしない。なんとか返した。これは読めた。よし、なんとかつなぎました。きつい。いやー、スライスの使い方がハゲとは違いますね。もう後がないハゲ。狙いは悪くなかった。うまい。隅にきれいに入ってました。これはまずい。かなちゃんマッチポイント。危なかった。ジャストアウトです。乾杯に乾杯。スライス、サーブ、ボレーにスピン、すべてにおいてハゲを凌駕しておりました。勝てるイメージが湧きませんでした。かなちゃんとラリーしては勝てません。いつの日かリベンジ。次回はハゲのエキシビ戦、夏の家電祭り編です。次回も絶対見てくれよな。チャンネル登録、コメントもよければお願いします。